はい、ということでですね、ついにもうサルディーニャ金作ですね、金作レースの、まあ僕が使えるんじゃないかなと思った車のですね、データ取り終了しました。まあ今回、どの車がですね一番速く走れるのかというのが、まあ、分かるわけなんですけども、まあちょっとそこはですね、まあちょっとヘボイグループからだんだんレベルアップしていこうかなということで見ていきたいと思います。まあグループの数としては7個あります。でその中で一番ですねしょぼかったなっていうグループがですね、アジアのグループ1以外のビジョングランツリスモですね。これがなかなかしょぼかったです。でまあ僕がですね最初に紹介してたレクサスのですねビジョングランツリスモが、まあ、25分40秒ということで、まあもう僕の中では結構これってもう最速タイムなんちゃうかなぐらいで思ってたんですけど、これはですね全然速くなかったです紹介しといて早くなかったっていうのも何なんですけど、でこのですねマツダの LM55 ビジョングランツリスモっていうのが25分13秒417、まあこれですね25分半を切ったらちょっとタイム赤くしてるんですけど、まあこういうですね、タイムも出ました。であとですね FT1 とか、まあギリギリ走れるんですけど、まあピット2回入ってるとかありまして、まあそもそも PP もですね771までしか上がってないよと。でもあとですね下の方に書いてあるやつはもうそもそももう燃費が悪くて走りきれないというような形となっております。はい、続きましてですね、ヨーロッパのグループ1以外のビジョングランツリスモということで、ここでは、ブガッティのですねビジョングランツリスモ、まあ、これも1億円なんですけど25分20秒497ということで、まあ、微光欄ですね重いのによく止まると書いてます。重量がですね1600キロあるんですけど、ほんまにブレーキがめちゃくちゃ効くんですよね。で、なかなかですね速かった、まあ、最高速度も314キロ出てます。で、まあ、こんだけあるんですけど意外とですね、ランボルギーニのランボ V12 がですねこの中で2位になっておりまして、25分46秒271と、いうことですね。でまああと速そうに思ってたマクラーレンビジョングランツリスモとか、まあ、フェラーリビジョングランツリスモとかもあるんですけど、まあ、マクラーレンはまあ結構まあいい感じにはまあ完走はできたんですけど、フェラーリの方はですねPP が高すぎて、800以下に下がらなかったというですねちょっと悲しい結果もあります。まあもうほとんどがですね使えない、ここら辺の車も使えないなという、まあ感想ですね。はい、続きまして、先にですねその他の車いきます。その他、これはその他なんですけど、なんかアジアのですね中になんかグランツリスモっていう、まあ、メーカーというかなんかその枠があって、そこにこう何種類か車売ってるんですけど、まあ、その中で使えそうな車を2台買ってみました。1台目がですねレッドブル X2019 ということで、これ3億するんですよね。これだいぶ高いんですけど、これはですね最高速度こそ出ないものの、まあ、加速がめちゃくちゃ良くてですね、一応タイムとしては25分23秒出ております。であと F1500TA というですねなんかフォーミュラカーみたいな車もあるんですけど、そちら1億で25分26秒453と、まあほとんどこの2台はですねタイム的には変わらないなという感じです。まあただこれでも全然遅いので、まあおすすめではないですね。はい、続きいきます。さあここからですねなかなかなタイムになってくるんですけど、グループ1のビジョングランツリスモですね。もうこれはアジアもヨーロッパもアメリカももうごちゃ混ぜなんですけど、この中で一番早かったのが、まさかのアルピーンのビジョングランツリスモということで、こちらですね24分台入っております。24分38秒ということでですね、最速ラップも1分35秒出てますね。で、今回のですね検証した車の中での唯一の駆動方式 RR ということで、なかなかですね後ろに寄ってる車なんですけど、まあリアスタビ強めにと書いてますけど、まあ強めないと曲がらないのかちょっと試してないですけどねリアスタビは強めに、設定してます。であとですね LM55 ビジョングランツリスモも、設定を煮詰めれば24分台突入と、 SRT トマホークビジョングランツリスモで、ヒョンデの N2025 ビジョングランツリスモで、ブガッティのビジョングランツリスモ、ここら辺がですね24分台
突入しております。で、ちょっとですねこれマクラーレンのビジョングランツリスモが2つあるなと思った方いてると思うんですけど、軽量化重視バージョンと出力重視バージョンちょっと2パターン作ってですねタイムを見比べてみたんですけど、まああんまりですね変わらなかったですね。でやっぱりその重くなるとやっぱりその分タイヤが減ってしまうので、まあ、タイヤの交換が必要になったりとかもうちょっと出てくるのかなということで、でまあ軽かったら加速はいいけど速度伸びないとかまあいろいろあるんですけど、まあもうここら辺はもうお好みで選んでもらったりとか、うん、どっちが乗りやすいねとかいろいろ試してもらえばいいかなと思います。であとですね、グループ1になってる車と2パターンあるやつあるじゃないですか。 LM55 とかはやっぱりですねもうこれ見比べたら一目瞭然なんですけど、もう確実に、グループ1仕様の方が早いです。確実に確実ね。これはどんだけ速くなるかというと、まあだいたい 2,30 秒ぐらい速くなりますね。だからまあどっちを買おうかなって迷った場合はグループ1って書いてる方を買うのがいいかもしれない。はい、続いてのグループですね、これグループ2の車ですね。でまあこれですねちょっとグループ2の最速を探せっていう動画を出したことあるんですけど、その時ですねちょっとまあセッティングとかあまりきっちりできてなくて、大体がですね25分30秒ぐらいやったんですけど、これをまあやるにあたってですね、まあ、だいぶお金を貯めないといけないので、まあいろいろ試してたらですね、まあ、ほとんどの車がちょっとタイムアップしまして、アウディのRS5 に至ってはですね24分45秒という記録も出ております。でレクサスの SC430 もですね24分51秒、で GTR ニスモの方もですね24分52秒ということで、グループ2の車でもですね十分24分台に突入することができました。もうこれはですね結構セッティングがまあ重要やなということなんですけど、グループ2もね全部1億で買えますからなかなかですねいいですね。続いてですねグループ1、グループ1の車なんですけど、これはですねちょっとクセモノが多いです。グループ1の車クセモノが多いで、一番早かったのがですねアウディの R18、24分29秒ということで、ついにですね24分半を切りました。まあただですね最高速度があまり伸びないんですよね。274キロ、これもうちょっと伸びてくれたら24分切りもちょっと見えてくるかもしれないんですけど、 TS050 ハイブリッド、これトヨタのですね1億のプロトタイプなんですけど、これも最高速度があまり伸びないんですよね。ただでも1周あたり のラップタイムが早くて多分加速がいいんですよね。で総合タイムは24分37秒とで、ポルシェのですね919ハイブリッドなんですけど、これはですねめちゃくちゃ燃費が良くてですね、まあ、ちょっとこうフュエルマップを触ったりシフトのタイミングとかですねいろいろ調整すればノーピットで、走り切ることができました。ちょっとこれなしって書いてるんですけど、ノーピットでしかもまあ最速ラップ1分36秒、まあだいたい1分37秒とか38秒とかなんですけど、まあでもちょっとですね低燃費運転しすぎて1分42秒とかもありましたけどね結局で、そっから先がですねちょっと運転しにくい車が結構多くて、まあ、なんせね馬力が低いんですよ。500馬力付近しかないので最高速度がですね基本的に出ないんですよね。でまあちょっとアウディの R18 は1位だやったんですけど、3億のですね R18TDI っていう方がですね燃費がめちゃくちゃ悪くて、これはどうやって運転したっけな、あこれヒュエルマップちょっといじったと思うんですけどね、あそうそうそうヒュエルマップいじりながら走って25分半、もうこれは絶対買わない方がいいですね。でビリのですね GTR-LM ニスモ、まあ、これまあなんか唯一の FF カーなんですけど、めちゃくちゃ運転しづらいです。これちょっといろいろ備考欄書いてますけど、これもちょっとGTR とかニスモとかっていうのに惑わされて買わないように、していただきたいなと思います。まあもちろんこの800に合わせへんかったら早いと思うんですけど、サルディーニャではちょっと使えないですね。はい、ということで最後のグループですね、グループ1のレジェンドカー、ちょっとこれレジェンドカーというとグループ2も2台ありまして、CLK-LM とですね、マクラーレン F1 の2台あるんですけど、ちょっとまあ僕がこの企画をやってる間にですねレジェンドカーショップに出てこなかったので、ちょっとその2台は
変えてないんですけど、ただグループ1のレジェンドカーは全部変えちゃったので全部出てきたんですよ順番に。だからこれは全部で5台あるんですけど全部ですね、データを取ることができました。で一番速かったのがザウアー C9 ですね。これはもう別格ですよ。最高速度338キロ、最速ラップ1分32秒115で、総合タイムが24分7秒ということでですね、まあ馬力は900なくて重量901で、まあ一応そこのスペックだけ見ると全然 787B とか R92CP とかもう1000馬力あるので、こっちの方がって思うんですけど、まあザウバーはですねとにかく曲がりやすいんですよね。多分加速もいいんかな、ちょっとなんかそこら辺はいろいろセッティングすればもうちょっと他の車たちもこのタイムに近づいてきそうな気もするんですけど、でもザウバー C9 ってそこまでですねいろいろセッティングを突き詰めてるわけじゃないので、もう普通に800にポンって合わせただけでもう24分前半バーンって出るっていうような車なので、これ結構 787B とかですねここら辺は結構いろいろその速く走れるように何回かテストしてるんですよ。でやっと24分40秒付近なんで、まあ、このポルシェの 962C で日産の R92CP も含め24分後半ですね。でジャガーの XJR9 これはですね結構速くて、24分21秒出せてます。これも最高速度335キロ、最速ラップ1分33秒ということでかなり速いです。ただですねザウバーも XJR9 も結構価格が高いので、まあちょっとどっちを優先するかっていうところになってくるんですけど、今回のですねタイムの結果はこんな感じとなりました。これはちょっと頑張りましたよ。もうこんだけ車を集めるのがめちゃくちゃ大変でしたね。で、一応ですねまあちょっとグループごとに発表したんですけど、まあ結局どれが一番早いのとちょっとランキング式にですね5位から、紹介していこうと思うんですけど、5位がですね、ポルシェのグループ1レジェンド96241.5、これが24分38秒198ということでこれが5位となっております。でですね、4位、グループ1の、トヨタのですね DS050 ハイブリッド、これ1億の車です。で、24分37.685ということでですね、まあこれ1億なので結構お買い得ですね。で、続きまして、グループ1のアウディの R18、こちらも価格1億買えます。で総合タイムが24分29秒475ということで、まあ、24分半を切れるというですね1億の車、これがまあ今回の一番のおすすめかなとなってくると思います。1億で24分半切れる車は他にないですからね。でタイム2位がですねグループ1レジェンドのジャガー XJR9、まあ、こちら3億なんですけど24分21秒743ということでなかなか速いタイムが出る車となっております。そして堂々の1位がザウバー C9 3.5 億で24分7秒、まあでも2位がですね24分21秒で1位が24分7秒ですからね、2位と14秒も差が出てるのでちょっとですね早すぎるなって思うんですけど、まあ確かにレジェンドカーの中でも一番高いんですけど、まあ効率とかをですね考えると買っておいても損ではないかなと思います。まあただちょっと若干燃費悪いので、まあ、ちょっと低燃費運転が必要とか、そういうのはあります。はい、ということでいかがだったでしょうか。まあ正直このサルディーニャのこのいいとこっていうのはペナルティーがほとんどなくて何をやってもクリーンレースになるところやと思うんですよね。綺麗な運転ができる方はの首都高速とかでもいいと思うんですけど、まあ乱暴な運転でも稼げるっていうのがこのサルディーニャのいいところやと思うので、まあ僕はもう今後もですねこのコースを使ってお金稼ぎはしていこうかなと思ってるんですけど、まあ、今回はですねほとんどその車の運転の様子とか、まあ、あとセッティングとかもなんですけど、まあ、全然詳しくは出してないので、ちょっとこの車どんな感じで セッティングしますかみたいなのがあればですねもうどんどんコメント書いていただきたいなと思います。でまあ何台かですねまとめて
あのこの車はこんな感じ、この車はこんな感じみたいな動画も全然作ってもいいかなと思うので、まああとですね、この車はもっと速いタイム出せますよとかあればですね、そういうのも教えていただきたいなと思います。ということでよろしくお願いいたします。